ただきありがとうございました。
ID を確認します。 ID 認証クリア。武器所持を確認。施設内では武器を強制ロックします。依頼荷物を納品します。やあサム・ブリッジズ、待ちかねていましたよ。これでこの施設もみんなの役に立てる。中身を確認します。ああ、ありがたい。測定器は完璧な状態です。よかった。通信がつながれば観測が始められます。接続してください。ここは DS 以前の気象観測所を回収した施設です。ご存知かもしれませんが、しかしカエラル雲のせいで遥か昔に気象衛星との通信は途切れ、時雨の予報もカエラルノートの観測もろくにできませんでした。でもあなたのおかげです。観測所として機能するようになります。配送の役にも立ちます。あなたはここまで来てくれた。私たちも頑張ります。必ず。では。サム、気象観測所が機能するように復活させてくれたのね。ありがとう。カイラル通信はビーチを使う。だからカイラル通信でつながったエリアは理論上ビーチと近くなる。それはカイラル濃度にも影響するの。その変化を観測するのもキューピッドの機能の一つ。カイラル濃度の変化は時雨の発生にも関連しているから気象予測ができるの。カイラル通信は通信だけのシステムじゃない。あなたの手錠端末でも天気予報が見られるようにしておいた。手錠端末を開いて地図で確認してね。配送ルートを計画するとき、きっとあなたの助けになるはず。私もここでカイラルノードの変動をモニターしてる。
私のラボはサウスノットの近くよ。そこもあと少しでつながる。配送端末で依頼を確認して。サム頑張って。ありがとうサム。一つ目のカイラル通信がつながった。その調子だ。他の依頼も頼む。ママが言った通り、君も天気予報が見られるようになったはずだ。試してみるがいい。手錠端末を確認し、今後の配送に活用してくれ。お疲れ様でした。新しい依頼があります。受注する際は配送端末にアクセスしてください。地上端末の地図で天気予報が見られるようになった。配送ルートの参考にするんだ。建設装置に特急シェルターを追加したわ。特急の影響を受けずに休憩を取ることができるわよ。フローターは牽引式の荷物運搬用カートよ。カイラル結晶で浮力を得ているから、多少の凹凸があってもスムーズに移動できる。荷物を乗せて引っ張れば最小限の力で運ぶことができるはず。それから2台を連結させて同時に牽引することもできる。ただし、フローターを使っている間はカイラル結晶を消費してしまうの。カイラル結晶の残量には注意してね。セーフハウス建設予定地へ向かってくれ。場所は地図とコンパスを使って確認できる。建設予定地が近づいたら私が指示する。
気分や。よし、指定範囲に着いたな。セーフハウスの建設を始めよう。サム、聞こえる？建設装置を装備してセーフハウスを選んでくれる？よし。よし、頼んだぞ。サム、次はセーフハウスに素材を納める必要があるわ。建設したセーフハウスは皆で共有する施設となる。君の後に続く誰か配達人たちにとって重要な中継拠点となるだろう。これで気象観測所へ他の配達人が物を届けるときに一
今までよりも楽になるはずだ。よかったら君も休んで使い心地を試してみてくれ。自動配送ロボ出動します。
よし。
Thank you.
死んでいくぞ。
Thank you.
開始します。グリッジ材料確認します。 ID 認証クリア。武器処置通路に付着したカイラルブリッジの戦場異常なし。ようこそサムポーターブリッジ。
です。